稲わらが吹き溜まりで、ここに水が溜まっちゃったそうです。それで稲わらがここに寄ってきちゃう。これを片したい。でも掘削作業に入れる。掴んでいけば、これは相当の量疲れない。疲れないし、それが一番仕事の幅が広がる。いいですね。